応仁の乱の引き金を引いた日野富子。1449年第8代将軍足利義政誕生。14歳になってやっと正式に将軍になった。祖父義満がしたような素晴らしい政治をするぞ。幕府や将軍の権威を取り戻すのだ。ところが10年後、財政を立て直し国を豊かにし治めるには。待って、政治のことは我々にお任せくだされ。まあまあ上様。先の飢饉についてだが、流行り病で多くの村が困っているのだ。また私だけ話に加われない。各地で守護の後継者争いが多発しているらしいな。政治のことは我々で決めますのでご安心を。将軍といっても名ばかり。実権を握っているのは山梨や細川氏などだ。そんな時。お役人でございます。なんということだ、我が子よ。初めての男の子が。大変でございます上様。元気を出すんだ富子。全国で飢饉が相次いでおり、困った農民たちによる土一揆が各地で起こっているようです。ああ、現実は辛く悲しいことばかり。忘れるために主演じゃ。飲め飲め。飢饉対策もそっちのけで。最近の上様と来たら、茶の湯、生け花、猿楽も良いな。文化的なものに夢中になる義政。富子様、義政様を何とかしてくださいませ。土一揆は各地で次々起こっていますし、幕府の財政も行き詰まっています。困りましたね。とにかくお金がなくては。富子様、富子様、富子様。仕方がありません。わらわが上様の代わりに皆の話を聞きましょう。こうして富子は少しずつ政治に関わるようになっていった。富子様、また贈り物が届きました。贈り物だけでなく、米やお金も大量に貢いでくれる大名は幕府にとってありがたい存在。多く納めた者は良い扱いをするように。ははあ。さらに富子は関所を通る際の通行料を取ったり、大名に高利でお金を貸したりして大きな富を得た。義政の屋敷。殿、政治からお逃げになっては困ります。あなたのご先祖が開いた室町幕府ではないですか。富子、私に政治は向いていない。このように度重なるお前の説教ももう嫌だ。お前こそ高利貸しや米の売り買いなどでお金を儲けて政務に熱心だな。私の代わりに将軍になったらどうだ。何をおっしゃるんですか。私は隠居してのんびりと過ごしたい。後継ぎは出家した弟の義人に頼もう。後日。どうじゃ弟よ、還俗して次の将軍になってくれぬか。お断り申し上げます。兄上もまだお若いではないですか。それに今後兄上にお世継ぎの男児がお生まれになったら私はどうなるのです。そのことは心配いたすな。もし男児が生まれてもすぐ出家させてしまおう。それは。わかりました、還俗いたします。よし、わしの養子となって後を継いでくれ。こうしてついに義人は断りきれず還俗して義政の養子となり、義見と改名した。しかし義見が次期将軍として準備を始めた翌1465年のこと。富子が男の子を産んだと。あ、そうなると、この子が正式な将軍の後継ぎであるゆえ、申し訳ないのだが義見殿には僧侶に戻ってもらいたいのじゃ。
そんな、私は仏の道を捨て、兄上に頼まれて次期将軍候補となった身。それを今さら子供が生まれたからとなかったことにされては困る。約束したでしょう。兄上、何か言ってください。困ったなあ。よしみに一度お願いしたのだから、よしみに継がせたいし、とはいえ私の子供にも継がせてやりたいし。よしまさ殿、はっきりとお決めください。殿、ちょっと長杖。あの人は本当に将軍か。このままこじれると戦になるだろうが、よしみの後ろには細川氏がついている。こちらも味方を探さねば。やっと生まれた大事な跡継ぎ、お前は必ず母が将軍にします。そして富子は有力な大名である山名持豊、宗禅を味方につけた。一方よしみはこちらも有力な大名細川勝元と手を組み、富子に対抗するため兵を集めた。両軍は京の東西に本陣を置いたため、細川軍は東軍、山名軍は西軍と呼ばれた。これは吉見様につく。我が家の跡継ぎ問題も一緒に片付けよ。両軍にはさらに守護大名たちがそれぞれの思惑で加わった。将軍後継者争い、幕府内勢力争い、跡継ぎ争い、有力守護の争い。1467年、11年にも及ぶ応仁の乱が始まった。試し読みもたくさん。日本の歴史公式サイトは右下をチェック。